こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくりバリサだぜ。突然だけど、マリサ？何？叩いてかぶってじゃんけんぽん。え？あ、え？わーい、勝ったー。痛い、完全に奇襲じゃない。奇襲といえば、南雲忠一を思い出すな。どんな人なの？南雲忠一は真珠湾攻撃とミッドウェイ海戦という、二つの重要な戦いの指揮を取った人物だ。どちらも奇襲を前提に作戦は立案されている。戦いの結果は、奇襲は成功したの。南雲さんはどんな指揮を取ったの？興味が湧いてきたわ。そうだな。今日は太平洋戦争の二つの重要な戦いを指揮した、機動部隊の司令長官、南雲忠一の生涯について解説する。ぜひ最後まで見ていってくれよな。ワクワク。南雲忠一は1887年、明治20年、山形県、現在の米沢市で、軍役所書記だった南雲修造の、6人兄弟の末っ子として生まれる。米沢尋常中学校上官を経て、海軍兵学校に入校、1908年に、191人中5番の成績で卒業したぜ。海軍少尉候補生となり巡洋艦、宗谷、に乗り組み、その後、1918年、海軍大学校の講師学生となる。講師学生って何？講師学生は、高級指揮官に必要な兵学習得のため、少佐と大尉の中から、海軍大臣が選考したものだ。1920年、海大を次席で卒業し、少佐に進級した。史跡が気になるわね。この期の史跡は佐藤一郎だ。海兵学校時にも同期で史跡だったぜ。聞いたことない人ね。どんな人なの？堀定吉と並び、海軍始まって以来の秀才、と言われ、30代でジュネーブ海軍軍縮会議の海軍代表や、連合艦隊主席参謀などを務めたぜ。だが、体が弱く中将の時に50歳で予備役となった。ちなみに内閣総理大臣の岸信介、佐藤栄作の兄だ。なんかすごい人と同級生なのね。そうだな。話を戻すぜ、いよいよ南雲の活躍が始まる。南雲は砲艦、佐賀、宇治、軽巡洋艦、中、などで、艦長を務め、海軍大佐となっていた。すごく順調ね。そうだな、その頃、海軍内には二つの派閥ができていた。陸軍も行動派と統制派の派閥争いがあったわね、海軍でもあるの？海軍では艦隊派と条約派が争っていたぜ。名前からわかりにくいわね、どんな派閥なの？順を追って説明するぜ。ことの発端は1922年のワシントン海軍軍縮条約だ。日本は主力艦の保有率を英米に対して7割を主張。しかし、実際には6割しか認められなかった。そして1930年、ロンドン海軍軍縮会議が開かれた。これは補助艦の割合を決める会議で、今回こそと、7割を主張したが、最終 6.975 割に抑えられる。ほぼ7割じゃん、スーパーの安売りみたいな波数ね。6割か7割かで言えばほとんど7割だ。海軍省が OK を出したため、条約は締結された。しかし、軍令部は反対であった。海軍省と軍令部ってどう違うの？海軍省は内閣の省の一つで、軍政を行うところだ。一方、軍令部は天皇の統帥権を保筆する機関で、海軍では軍令部、陸軍では参謀本部というぜ。これによって、海軍内は、条約に賛成の条約派と、反対する艦隊派が生まれたぜ。また、犬飼剛らが、兵力量を天皇の承諾なく、決めるのは統帥権官班だと国会で提起したため、後に軍の暴走を止められなくなってしまった。大変ね。南雲さんはどっちだったのかな？南雲は艦隊派だぜ。南雲は条約派に辞職を迫り、大隅人事に関係した。大隅人事って？大隅人事は、海軍大臣だった大隅峰夫が実施した、条約派追放の人事だぜ。条約批准に関係の深かった人物を中心に、海軍大将2名、中将4名を予備役に回したぜ。恐ろしいわね。予備役になった中には、堀定吉中将もいたぜ。海軍始まって以来の秀才と言われていた人ね、もったいないわね。山本五十六は、巡洋艦一船隊、と堀定吉、どちらが、大事だと思っているのか、
と痛憤していた。7割に足りない分が巡洋艦1船体分ぐらいらしい。この件で国際感覚の高い海軍大臣候補はまとめて葬られ、軍部はますます力を持ち、歴史は太平洋戦争に向かっていくことになるぜ。また、南雲は515事件の解決策と題する文書を作成したぜ。515事件、海軍青年将校が犬飼剛首相を殺害した事件ね。よく知っているな。教科書で習ったわ。どんな解決策を提案したの？1、被告の死刑と無期を避けること。2、ロンドン条約に統帥権干犯の疑義を生じさせた重要責任者に適当な処置を取ることだ。感情論だけで首相を殺害したことに対して何の解決策にもなってないわね。そうだな。ただこの文書がどう使用されたかはよくわからない。さらに南雲はロンドン軍縮条約からの脱退を求め、連合艦隊の各艦長、航空隊司令らの署名を集めた。この署名にどれだけの効果があったかはわからない。しかし条約で制限を受けない範囲に収めるため無理な設計のトップヘビーな艦が建造され、転覆や制御不能といった海難事故が相次いた。その結果1936年、日本はロンドン海軍軍縮条約を脱退したぜ。その後、南雲は1938年、第3戦隊司令官に任官。南雲さんはどんな司令官だったのかな？正木参謀が信号兵に艦隊運動の命令を出して、南雲に報告したところ、現場を確かめろ、と、叱責されたという。部下の教育に厳しかったのね。そうだな。南雲は酒豪で喫煙家だったが、旅行の同行者が飲酒も喫煙もしないと玉の禁煙は体にいいと、自身も酒も飲まずタバコも吸わなかったという。部下に厳しく教え、気遣いもできる人だったのかな。そうだな。宴会ではしゃいだり酔って暴言を吐いたり、基地に芸者が何人も来たりと俗的な面もあったがな。1941年4月、南雲は第一航空艦隊司令長官に進歩された。この人事は前海軍大臣、吉田前後と、連合艦隊司令長官、山本五十六によって決められた。南雲さん、航空に関して知識があったのかな？いや、候補には早くから航空戦力の重要性を唱えた小沢治三郎もいたが、年功序列で南雲に決まった。今も昔もあまり人事は変わらないのね。参謀長は草加雄之助少将、南雲は航空に関しては素人だったので、草加は航空参謀、源田実を評価し検索を入れた。あまりにそのまま作を採用するから、一交換を、源田艦隊、と呼ぶ声まであったぜ。逆に源田は自分の案が何の批判もなく、通っていく様子に不安を抱いていた。そりゃきちんと吟味されているのか不安になるわね。南雲は真珠湾攻撃の研究と実行を命じられたが、ハワイ作戦は投機的すぎるとして、南方作戦優先を主張していた。本当に正しい人事だったのだろうか。9月に海軍大学校で行われた図上演習で、日本は戦果を上げたが空母3隻が撃沈判定となった。不安が残るわね。ところが、連合艦隊参謀長、宇垣まとめ少将の判定で、撃沈判定は取り消された。そんなんで良いの？山本五十六は、南雲の肩を抱き、人により意見が違うから必ず起こるわけではない、と、南雲を励ましている。余計に不安になるわね。実際に攻撃を行う南雲さんからしたら、自分や乗組員の命がかかっているものね。11月、連合艦隊司令部や各艦隊司令官が集まった、最後の会議が開かれる。山本は会議で、日米交渉が成立した場合、直ちに反転せよ、と命じた。南雲をはじめ、何名かの指揮官からも、出動後に引き返すことは指揮にも影響があり無理、と、意見が出た。すると山本は、100年兵を養うのは、一日のように、当てるためだ。この命令の実施が不可能なものは、直ちに辞表を出せ、と声を荒げたぜ。上官の命令が最優先だと再認識できる、痺れるセリフね。なんだかんだ山本五十六はこの時代、明らかに頭一つ抜けた優秀な軍人だと思うぜ。いよいよ真珠湾攻撃の時が近づいてきた。真珠湾基地は日本海軍にとって脅威となっていた。強力な沿岸砲台があり、艦での接近は不可能だった。また、上陸可能な死角も存在しなかった。
しかし、それがゆえ、絶壁の要塞真珠湾を、アメリカ国民は信じて疑わなかったため、日本軍が攻めてくるなどありえないと思っていた。2月に太平洋艦隊司令長官に就任したキンメルも、真珠湾が攻撃を受ける可能性を考えながらも、実際には航空哨戒は行わなかった。8月には作戦研究で、実際の日本軍の作戦と同じ研究結果が出たが、なお、航空哨戒をしなかった。アメリカからすれば日本が攻めてくるなんて、心のどこかで、絶対にありえないと思っていたのね。ハワイ方面陸軍司令官ショートも同じ調子で、B-17 戦闘機はアメリカ本土で作られ、オアフ島に空輸されてくるが、大半をフィリピンに送っていた。ハワイで必要になると思っていなかったからだ。油断しすぎじゃない？さらにキンメルとショート、つまり陸海軍双方の総指揮官は、よく一緒にゴルフをしていた。だが、陸海軍の連携は全く取れていなかった。11月22日、日本海軍空母機動部隊は、択捉島のヒトカップ湾に集結した。これは、州成立のための隠密行動としてあえて、航行が困難な北方からハワイへ向かうためだ。11月26日、南雲たちはハワイへ向けて出航した。12月2日、大本営から新高山登れ1208の全文が発信された。登山でもするの？いや、これは X デイは12月8日、という意味だ。12月8日、現地時間午前6時30分、ハワイ近海に接近した日本軍機動部隊から、第1波空中攻撃隊が発進した。続いて7時45分、第2波空中攻撃隊が発進、攻撃を2波に分けたのは、空母の甲板に搭載した、全機を並べて発進させる広さがなかったからだ。ハワイでは現地午前7時の直前、レーダーに50機を追える飛行機の編隊らしきものがキャッチされた。しかし、アメリカ軍内の情報伝達の中で、友軍のものと勘違いされ、注意が払われなかった。さらに7時10分、米軍は国籍不明の潜水艦を撃沈し、太平洋艦隊司令部へ打電したが、漁船への誤射が、しばしば起きており、この情報も重視されなかった。奇襲だけど結構、察知するチャンスはあったのね。7時49分、第1波攻撃隊が真珠湾に到達し、全軍突撃を意味する、と、のと連想、が、攻撃隊総指揮官の淵田より各機に加盟された。さらに3分後、淵田は機関赤城に対して、トラ、お打電、これは、我奇襲に成功せり、を意味するぜ。やったわね、とんでもない計画だったけど成功したのね。奇襲に成功したことを知った草加は、南雲の手を固く握り落雷したという。一方ハワイでは、ようやく事態の異常に気づき、エアレイドン、パールハーバー、ディシーズ、ノット、ドリル、の電報がアメリカ全海軍基地に向けて撃たれた。真珠湾空襲される。これは演習ではない、という意味だぜ。この第一波の攻撃で、戦艦2隻が撃沈、戦艦3機大破の戦果を挙げた。8時54分、第2波が全軍突撃を行った。この間で、アメリカ軍は迎撃態勢を整えていた。また、火災の黒煙で戦艦がよく見えず、激しい対空砲火を浴びながら、狙えるところを狙う、ことしかできなかった。攻撃後、自責指揮官である第3戦隊司令官の三河軍一中将から再攻撃の意見受信があった。また、連合艦隊司令部では長官の山本に、参謀の数名が、再攻撃を促すよう進言したが、山本は南雲に任せ、再攻撃の命令は発しなかった。第2航空戦隊司令の山口多聞少将は、第2撃準備完了、と南雲に信号を送った。この信号自体は、決まりに則って送ったものだが、山口は参謀らから再攻撃の受信を要望されたが、南雲さんはやらないよ、と意見受信はしなかった。周りの人はみんな再攻撃を期待しているみたいね。山本は空母を失ってでも戦争を終わらせる、ダメージを与えたいという考えだったが、南雲にはその真意が知らされていなかった。結局南雲は参謀長の草加の進言もあり、予定通り離脱したぜ。この奇襲で、戦艦アリゾナとオクラホマ、ウエストバージニア、カリフォルニアを撃沈、他4隻の戦艦を行動不能とする大戦果を挙げた。大勝利ね、南雲さんやったわ。アメリカ太平洋艦隊の戦力低下により、日本軍は、西太平洋の制海権を確保、南方作戦も成功した。これで一気にアメリカに勝てそうね。いや、今回の奇襲には2つ良くないことがある。1つは空母が出払っていて叩けなかったこと。
二つ目は宣戦布告が攻撃後になってしまったことだ。宣戦布告は、米国政府の対米通帳覚書、と言って、真珠湾攻撃の直前に、コーデル、ハル国務長官に施行される予定だったが、実際には真珠湾攻撃の1時間後に施行された。これは、分割して送られた一番重要な部分が、大使館に到着するのが深夜になり、翌朝解読を再開したが、解読に時間がかかったためだ。そもそも真珠湾攻撃って奇襲でしょ、宣戦布告なんてする必要あるの？確かに奇襲だが、騙し撃ちする予定ではなかった、宣戦布告の直後に強襲する作戦だったぜ。もっとも施行した文書には、交渉を打ち切るという、内容しか書いておらず、時間通り施行していても、宣戦布告になったかはわからない。こうして、いくつかの問題点はあったが、真珠湾攻撃は成功裏に終わった。その後ナグモらは南下、ニューギニア、オーストラリア、インド洋を転々、連合軍の主要根拠地を含めつ、大航海をし太平洋の制空権を獲得した。ナグモの第一航空艦隊は、多くの戦果を上げながら、被害は軽微で、史上類のない連続的勝利を記録し、最強の機動部隊となるが、疲労と慢心が現れていた。第一航空艦隊が日本に帰還すると、ハワイ攻略も、視野に置いたミッドウェイ作戦が知らされる。ミッドウェイ島はハワイの北西に位置するぜ。ナグモらは軍艦の補修や人事異動に伴う訓練、第五航空戦隊の回復を待つよう要請したが、山本五十六は却下した。このことによりミッドウェイ作戦は、予定より少ない、4隻の空母と未熟な技術の乗組員で実施される。また目標が、ミッドウェイ攻略か、敵部隊の撃滅か、連合艦隊と軍令部で考え方が違った。始まる前からグダグダね。図上演習では、米空母が出現し日本空母は、大被害を受けたが、宇垣まとめ参謀長により、空母は鍵を復活させて続行し攻略は完遂した。この人、前も修正していたじゃない？さらに、この作戦も奇襲を前提に立案されているが、真珠湾攻撃直前に変更された戦略暗号 D は、AF が攻撃目標であるところまで解読されていた。ただ、AF がどこを指しているのかがわからなかった。そこでアメリカは罠を仕掛けた。ろ過装置の故障で、飲料水が不足しているという、偽の情報をミッドウェイから流した。すると日本は AF で水不足、と情報を伝達した。情報管理緩すぎない。これによりアメリカ軍は次の攻撃目標が、ミッドウェイであることを確信した。1941年6月5日午前1時30分、第一航空艦隊は、ミッドウェイ島基地への空襲を開始した。第一次攻撃隊からの、第二次攻撃の要請を受け、ナグモは米艦隊迎撃のために待機していた、攻撃隊の兵装転換を指示した。艦隊攻撃用の兵器から、基地攻撃用の兵器に、変更するように指示したのね。そうだぜ、日本軍はミッドウェイ基地の航空機から攻撃を受けており、いるかもわからない米空母のために、戦力を待機させることはできないという判断だぜ。確かに、今の状況を考えたら基地を叩きたいわね。ところがその後、米艦隊を発見の報告が入り、艦装命令の30分後に、一旦兵装転換を中断した。さらにこの時、ミッドウェイ島の攻撃を終えた双雄の攻撃隊が艦隊上空に戻ってきた。第二航空戦隊を率いていた山口多聞少将は、一刻を争う状況と判断して、あらゆることを放棄し、幻想尾で、すぐ攻撃隊を発進させるよう進言した。帰ってきた攻撃隊はどうするの？見捨てることになる、不時着して、運が良ければ近くの艦に助けてもらえるが、戦局によっては見殺しになるぜ。かわいそう。しかし、南雲は山口少将の意見を退け、第一航空隊の収容と、雷撃への再度の兵装転換を、加盟した。南雲さん、優しいのね。確かに戦友を見捨てられなかった面はある。しかし、南雲は米空母の位置を誤認しており、時間的余裕があることや、兵装転換した方が、命中率が高いなど戦略的なことを鑑みての決断だ。しかし、第一次攻撃隊の収容を終えて1時間も、経たないうちに、エンタープライズとヨークタウンの、艦爆隊から急降下爆撃を受ける。日本軍は直前に低空で戦闘していたため、敵機に気づかず、加賀の見張りが、敵、急降下、と叫んだ時には、対空砲火も間に合わなかった。その後、立て続けに、加賀、双雄、赤城の各空母は、急降下爆撃を受け、炎上した。
このわずか数分間の出来事が太平洋戦争のターニングポイントとなった。最終的に多くの乗組員と共に3隻すべて沈没した。空母3隻はあまりに大きすぎる損害ね。南雲は赤城から軽巡洋艦ながらに移り正気を掲げた。一方空母、飛龍は、他の3隻とは離れて航行しており、噴火にいたこともあり、急降下爆撃群の攻撃を、受けずに済んだ。飛龍の山口少将は、敵空母撃滅の命令を発信し、水平線上に炎上した3空母が見える状態で、2波に分け攻撃隊を発艦させた。第1波攻撃で空母ヨークタウンは大火災を起こし、第2波攻撃で、航行不能に追い込んだ。一矢報いたわね。だが、反撃もここまでで、飛龍も急降下爆撃隊の、爆撃4発を受け、誘爆が起こり自沈処分。山口多聞少将も沈みゆく飛龍と運命を共にした。山口さん。その後も、南雲は野戦を実施する規制であったが、敵空母3、4隻の報告を受けて諦めて退避した。こうしてミッドウェー海戦は、空母4隻とその艦載機、約290機すべてを喪失する大敗で幕を閉じた。山本五十六は南雲と日下の敗戦責任を追及せず、一交換の後継となる空母部隊である第3艦隊の、長官と参謀長に就任させるよう取り計らった。1942年8月、南雲らはガダルカナル島の戦いに参加し、第2艦隊と協力して、空母ホーネットを、撃沈、空母エンタープライズを中破させた。その後、佐世保、呉の鎮守府司令長官を歴任し、第1艦隊司令長官に就任した後、1944年3月、中部太平洋方面艦隊司令長官に就任した。すでに小さくなってしまっていた国防圏の最前線、サイパンに覚悟を持って着任したのであった。6月15日に司令部のあるサイパン島にアメリカ軍が上陸してくると迎撃戦闘の指揮に当たった。南雲は救援を待ったが連合艦隊は、マリアナ沖海戦で空母3隻を喪失して完敗、サイパン島救援は絶望的となった。もはや連合艦隊にマリアナ海域に突入できる戦力はなく、制空、制海権がない中で増援を送ることは不可能とし、陸海軍総長はサイパン放棄を決めた。その後10日ほど戦ったが、守備隊の崩壊は深刻で、南雲は7月5日に全員玉砕総攻撃の命令を下した。さらに、今や、止まるもし、進むもし、帝国男児の真骨頂を発揮するを様子。太平洋の防波堤としてサイパン島に骨を埋めんとす、と全軍に訓示した。帝国男児の真骨頂。司令部にて、斉藤陸軍中将、井桁陸軍少将と共に、日本の方角を向き、正座。滑覆と同時に専属副官に後頭部を打たせた。南雲の最後の言葉は副官の、よろしゅうございますか、という問いに対し、どうぞ、と答えたものだった。享年57、死後、海軍大将に昇進した。ご冥福をお祈りするわ。南雲は、荒々しい気性を持ちながらも、繊細で、人情に厚く、部隊運用にも優れていたと言われる。しかし航空船に不慣れで、海戦後は闘志も失われ、冴えない判断が続いたという評価もある。今日なお、航空艦隊司令長官の人事についてや、真珠湾攻撃の第二攻撃、ミッドウェー海戦での、兵装転換など様々な議論がある。しかし、投機的と思われた真珠湾攻撃を成功させ、西太平洋の制海権を得て、世界最強の機動部隊として多くの戦果を挙げ、最後は太平洋の防波堤となり散っていった、南雲忠一をぜひ覚えておいてほしいぜ。南雲さん、忘れないわ。以上で南雲忠一のゆっくり解説を終了するぜ。もし少しでも良かったと思ったら、高評価、チャンネル登録もお願いします。